はい、引き寄せの法則的マイレキー鑑定リーディングあきえです。今日はね、7月26日にアップしました7月25日の本田健さんのオンラインセミナーを受講してみたというね、感想というか動画のシェアみたいな形で、撮らせていただいた動画を一旦削除というかね、した理由なんていうのをちょっとね喋ってみたいと思います。講座代は15,000円っていう金額でありました。2時間のセミナー、2時から5時までの、3時間か。2時、3時、4時、5時、5時までの3時間のセミナー、Zoom でのセミナーですよ、に15,000円っていう金額でありました。で、ここにたどり着くまでにあんまりたどり着いている人いないと思うんですね。よっぽど情報をしっかりとっていないとたどり着けなかったっていうのはなぜかっていうと、資産が500万円以上の人の対象のセミナーだったわけなんですよ。なのでその時点で私は無理だなっていうふうに思った人はセミナーの、受講、予約フォームみたいなのがあってね、そこに名前とアドレスとを入れて、で今度ありますっていうのを情報として取って、でそこでお支払いをして講座申し込んだっていう状態でその段階でもね、もう登録をする段階、ホームにね、メールを送信する段階でもやっぱりつながらなかったんですよ。ここがねやっぱりすごいな、大御所っていうか、もうファンっていうのはとにかく、聞きたいんだなって、その動画セミナー、Zoom のセミナーを聞きたいんだなっていうふうに思って、申し込みフォームっていうのがねすぐにつながらなくなっちゃう、1日経たないとつながらないっていう状態になっちゃうっていうところが本当にすごいなっていうふうにいつも思っているわけなんですけど、で、確かね3000人をまでかな、マックス3000人までですって言って流して見えたと思うんですけど、15,000円かけるね、私すぐお金の計算すぐするのでね、15,000円かける3000円ってしたらねいくらだと思いました？4500万なんですよ。おーっていう感じでね、もうほんとすごいとしか言えないですよね。やっぱすごい世界の人はすごいんだなって、もうやっぱりすごいすごいすごいっていう感想しかないわけなんですけど、だから3時間をZoom でお話しするだけでって言ったら失礼ですけど、だけで4500万というね収入を得られるっていう状況はこのオンラインっていうものを使えば、あとはこのメールの案内とかをもういかに興味をかきたてるように流すかっていうこと、あとはやっぱり一つあると思うんですけど、このコロナの時代っていうので、預金封鎖とか言われるとやっぱり焦るじゃないですか。不安を煽るっていうわけじゃないんですよ。どっちかっていうとそういうものの方がマスメディアもそうですよ、テレビもそうですよ。なんでテレビはあんなに不安情報を流し続ける、もう垂れ流し状態ですよね。コロナ新規感染者何人だ何人だ何人だって言って垂れ流すわけなんです。あれはもう不安を煽るもので何者でもないっていうね、だからテレビ見ないでっていうふうに言うんですけど、そういうようなものなんですよ、人間の心理っていうのはね。で、預金封鎖についてなんですけど、昨日ね夜中に突然ね川島さんって言って、もうねこの川島さんも川島塾っていうのをとっても高額な塾なので、なかなかそこまでの域に自分がいかないので躊躇しているところであるんですけど、川島さんが出している時々ねすごい有益な情報っていうのがポンポンって流れてくるので、昨日もね夜中に突然ね、YouTube でライブをやって見えててね、で、その中で質問者に答えるっていうことをねやっていたんですね。川島さんは現在は香港に住んでいらっしゃいますね。で、香港の情勢とかも伝えて見えるんですけど、香港では新規感染者っていうのが出て、死亡者っていうのが出てきているから、ちょっとコロナっていうのは少し気をつけなくちゃいけないよねっていうことを冷静に、言われて、そして、預金封鎖みたいなね感じでね、日本ではみたいな、あ
りえないでしょみたいなね。まあでも 100% ないっていうことはやっぱ言えないので、まずないでしょ今はねっていう感じですごく軽く言われましたよ。そうするとね、本田健さんのサムネイルとかね、YouTube のサムネイルも預金封鎖って言って書かれる。で、資産別の対処の仕方みたいな、資産防衛の仕方とか言われると、まさにね、毎日のテレビのマスメディアの不安煽り情報を見ているのと同じじゃないですかっていうふうに私は思うんですね。で、まあいいんですけど、それは。で、あとは7月25日の、セミナーね、受講された方、この動画を見てくださっている方もあると思うんですけど、例えばマックス、3000人の人が、口座申し込まれて1万5000円振り込まれて4500万円っていうものだったとします。で、私だったらね、4500万いただくのであれば、こうしますその2時間にはもう徹底的に絶対にミスがないようにバックアップもフォロー体制も取って完璧な2時間にすると思うんですよ、私だったらね。でも始まってみたら、本田健さん自身がパソコンのスライドを100枚作られたって言われたんですけど、スライドをねこうやって流しながらスライドに沿ってお話をしていかれるんですけど、スライドがね途中で止まるんです。で、1個先のスライドに行っちゃった。でもここは自分はきちんと喋りたいっていうところで戻すっていうのが操作ができなくって、一時ねセミナー中断したんですね。で、その中断している間も、これやばいなみたいなね、どうしようみたいなね感じで言ってみえるわけなんですよ。で、みたいなね、ここって思った人でも、ファンの人がやっぱりその1万5000円って言ってる金額高いので、一般人からにしたら高いですよね。だから私の動画見たいっていう方も1万5000円払えないけど情報知りたいっていうところで一生懸命情報をチェックして見る人が多いと思うんですけど、こうやって言ったら失礼ですけど、本田健さんからしたら1万5000円なんてっていうところだと思うんですよ。そうやって思って見えないと思うんですけどね。でもそこに現れているなって言ってすごい思ったんですよ。だからここは反省点じゃないのかなっていうふうにね思いました。なかなかねきついように言っていると思うんですけど、私だったらそれはやらないね。スライドショーができないっていう状態に、やっぱりライブなのでいろんな状況は起こるとは思うんですけど、スライドのこのね操作の仕方くらい、そういうのは自分がやれなかった誰かにやってもらうとかね、そんなことできるわけじゃないですか。そういうふうに感じました。あとはこれもすごいなって思ったんですけど、ファンの方がやっぱ見ているので、ファンの人ってねもう常に何をやっても寛大なんですよね。許されるっていう状況の中にいらっしゃると思うんですよ。ファンに包まれていると外から攻撃されるっていうことが少ないと思うんですね。なので、ケンさん頑張って、私はいつまでも待ってるからっていうねコメントとかが入ってきて、もうなんかちょっとごめんなさいぶって吹き出しちゃうっていうね感じになったりして、あと、4時半で終了したわけなんですよ。4時半で終了された。今日は動画ねセミナーありがとうございましたとか言って画面暗くなっちゃったわけなんですよ。4時半？今日は5時までのセミナーで、あと、30分くらいは僕は動画毎回セミナーはいつも延長しちゃうから5時半まではねやると思うので、みんなねこうゆっくりしながらね聞いてくださいなんて言ってみえてて、4時半に終了したわけなんですよ。画面暗くなっちゃったのでね、あれって私はなんか次6時半くらいから誰かと対談されるっていうライブのなんかセミナーやるって言ってみえたので、それの用意があるから、今日は時間繰り上げて終了したんかなっていうふうに思ったんですね。で思ったのでって思ってたんですけど、その流れてくるコメントの中にね、有料セミナーなのに時間前倒しで終わるんですかみたいなねコメントが入ってきたわけなんですよ。でねと思って、でそれ本田健さん見られたんですよね、コメントを。みたいな、ごめん僕時間間違えてたよ、1時間も早く終わっちゃったよとか言ってね、でごめんじゃあ5分ここで休憩を挟んで、でその後からまたやるからみたいな感じでね、でそのやるからって言われたからやるんだと思って5分
の後に話された内容っていうのが、メインね、そのセミナーのメインは資産別の保全の仕方っていうか投資の仕方、結局はお金持ちは分散投資をしているので、私のこの動画を見られた方も LINE でねご質問があったりするわけなんですよ。本田健さん、金どうしろって言ってました、銀買えって言ってましたか、どこで買えって言ってましたかとか教えてくださいっていうねLINE にトークくださるんですけど、結局のところはね、そこはバーッと流された、やっぱりね本当の自分の、やっていることなんてねなかなか1万5,000円ではね喋れないじゃないのかななんていうふうに思いましたけど、だから結局そこはねダーッと流されたわけなんですよ。でそこを後の残りの1時間で喋られたらよかったかなっていうふうに思ったんですけど、結局のところ伝えたいことっていうのは、今ある有形資産を無形資産に変えるっていうところを本田健さんは伝えたいって言って思ってるので、ハッピーマネーとかもそうですよね。やっぱり与える、とにかく与え続けるっていうことによって自分はシェアの世界で生きていけるよっていうふうなことを言っていらっしゃるんですけど、なので、本質的なものはなしで、これからもセミナーとかされると思うんですけど、結局は無形資産の作り方っていうのをご伝授くださると思うんですね。で一番今回私がね学んだっていうことは、やっぱりね無形資産っていうのはファンだなっていうふうに思いました。ファンはその追加の1時間のねお話をしてくださる本田健さんに向かって、健さんの話は私何時間でも聞きますので、もうどんだけでも話してくださいって言われるわけなんですよ。普通だったら、1万5,000円も払ったのになんだよっていう攻撃がいっぱいあると思うんですけど、全くほぼなく、ありがとうございます、ありがとうございます、健さん最高みたいなね、ファンってすごいんですよ。何をしても許されるっていうのがファン作り、無形資産ってファンだなっていうことを非常に学ばせていただいて最高でした。7月25日オンラインセミナー、本田健さんのねオンラインセミナーを受講しての私のね感想でありました。皆さんねどうやって、思われましたでしょうか。ぜひねコメント欄にねコメントいただけると、全部目を通してねお返事を一生懸命返させていただきます。いつもね見ていただいてありがとうございます。